こんにちは、トイハッピーです。今回はドレスアップキー、このパフだけ欲しかったんですけど、これを出すために結局フルコンプしちゃった感じです。なので今回は全4種遊んでいきたいと思います。まずは全4種類のラインナップなんですけれども、ミニブックを見ていきましょう。ドレスアップキーのネックレス、今回紐付き、そしてアクセサリーも付いてます。さあ、まず1番目はキュアフローラ、そして2番がキュアマーメイド、続いて3番黄色がキュアトゥインクル、そして4番ガシャポンオリジナルのパフとアロマ。これが一番欲しかったんですけどね、なんだかんだ全部出しちゃいました。裏が注意書き。まずはフローラ、ネックレス状の紐の先端にはチャームがついてます。ハートとティアラ、裏にはシール、こちらが本体です。まあ、デラックスとほぼ形は一緒なんですけれども、まあ、ブレードの色とか認識ピンの形状が違います。ちゃんと袖の部分両穴開いてるのでチェーン通すこともできますね。左側がデラックス版です。ティアラの部分の金と黄色、そして胸の部分の宝石、こちらが主な違いと、あと成形色が若干違います。そして認識ピン、デラックスが4つでカプセルが5個です。塗装部分とかで若干差別化を図ってるんでしょうかね。こちらが裏です。カプセルの方が若干赤みが強い印象です。続いてトゥインクル、こちらもチャーム部分は形状、シールは同じですね。さあ、こちらが本体。主な違いはやはりフローラと同じで、本体の成形色、ブレードの成形色、あとは塗装ですね。デラックスとの比較はこちら、ティアラと胸の部分、まあ、あとは本当に細かなところなんですけど、ベルト部分の星の大きさも違いますし、まあ、若干違いますね。認識ピン、デラックスが5個でカプセルが4つ、こちらがブレードの色の違いです。こちらが背面です。カプセルの方が若干なんですけども明るい印象です。そしてブルーのマーメイド、こちらもデラックス版付属とほぼ形状は一緒です。違うのは胸の部分とティアラの部分。デラックス版との外観比較はこちらです。こう比べるとスカートの下の方がパールというかメタリックというか塗装が違うんですよね。これはカプセル版の方が個人的にはお気に入りです。認識ピンはデラックスが4のカプセルが5です。色合いもほぼ一緒なんですけど若干違います。そしてブレードの色はカプセルの方がやや紫がかってます。このブレードの色合いは、まあ、好みがかなり大きく影響するのかなと思います。続いてこちらメインパフとアロマ、これが一番欲しかったんですけどね、出すまでにかなり大変でした。白の成形色で艶消しの塗装です。造形からしてかなり豪華な印象がありますね。ブレードの色は紫、そしてこちらが認識ピン。ドレス以外の形状は今回はこちらが初めてでした。Oh!
キーによって音声が異なるのが非常に面白いなと思いました。他にも音声があったらぜひコメント欄に情報をお寄せください。以上、トイハッピーでした。ご視聴ありがとうございます。